どうもこんにちは。こんにちは。さあ今日はもう2人ですけども、はい、ババちゃんの、まあ、2本目2本目ですね、はい、はい、前回が前回は、うん、大賀ユアソホルのフラッグという曲の2000年代の PV を見ました、うん、ねえ、はい、今回が後編、まあ、ということで同じフラッグという曲の2010年代のバージョンを、だいぶ違うのかな、どうなんだろう、まあ結構違うとは思います。もちろん、うん、同じ曲だっては分かるんですけど、うん、アレンジは全然違う。多分もともとそのライブではこのアレンジでずっと結構やってたのを、まあ録音したみたいな感じ。なるほど。結構、うん、がらりというか音楽の方向性は多分がらり変わってると思います。ほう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 、はい、その PV のフラッグの後にフラッグ、はい、オルタナティブバージョンって書いてあるから、はい、まあ、だいぶ違うっていうことね。バンド内でも多分もう共通意識としてまあ、あると思います、あると思いますね。完全にそうですね、完全にオルタナティブバージョンです。いいな、なんか、はい、ひょっとしたらちょっとこれはいいな、楽しみやな、ね、早速そんな曲の尺もね、そんな別に変わってないから、変わらず、あれ、はい、普通これ伸びない、確かにね、僕そう思ったんですけど、うん、別に伸びるわけじゃないから、尺がそんなに、でもライブだと伸びます。あまあね、まあ、ライブは伸びます。はい、そうか、ナタシも結構大がいわすの、まあでも最初の方ですよ、さっきのフラッグより前ぐらいの、だからコインランドリーとか、うんうん、あのアドバンテージ曲が一番最初に PV 見ててかっこいいなと思って、最近は全然聞いてないでしょ。で最近全然聞いてないです、はい、だから全く分かんないです。なるほど、はい、今こんな感じよっていう、いやちょっと楽しみやな、それ。現在地点ね、聞いてみましょうか、はい、はい、この番組の楽しみ方、1、もう一つ別ウィンドウを開きます。2、今回の曲を YouTube で検索します。フラッグ、3、2、1、はい、もう違う、もう違う、全然違う、もう、うん、いやこれ別の曲だな、うん、一応歌詞とかは一緒なんで、あ、もちろんそうだよね、歌物だったんですね。いやもうなんか映し方っていうか、なんか居住まいも変わってるじゃん。この人は違いますよね、この二人は。違うか、この二人は違います、俺違うね、ドラムは人はあったんですけど、そうかそうか、全然違うんじゃない。そうなんですよ、ベースの人にも変わってますね。いやすごいな、これだってさ、なんていうの、ドラムマシーンでもいいぐらいの規則性で、ちょっとテクノチックだよ。やっぱ確かにオルタナというバージョンだなって。確かにもうそれそれ以外ないぐらいもんね。ギターじゃなくてマンドリン持ってますからね、もう。本当だな、ガラッと違うね。いやこれびっくりするぐらい違うよ。こんな違うの、これ。これライブでは古いバージョンっていうか、まあ、前のバージョンと今回やってるようなバージョンって両方やんの。もう最近はこの今のバージョン、もうこっちですね。でももちろん、でもマンドリンがちゃんとギターでやりますし、音的にはもっと厚みがあるというか。なんでミュージックビデオだけマンドリンでやると思ったんだ。PV すごいな、なんだろうな、なんだろうねこれ。
謎だね。民族音楽みたいな、ほんとマンドリン入ってて、ほんとなんかちょっとシュールな感じでさ。絶対違うって本当に違うよこれ。これ歌詞も怪しいものだと思ってるよ俺は。歌詞は一緒です。一緒、歌詞は一緒です。でもライブだともっとメリハリというか、うん、メリハリっていうか、はい、抑揚があります。うん、限りなく今多分抑えてやってる抑えてやってます。このなんで抑える必要があるのかよく分かんない。はい、おお、まあ、全然違う、全然違うびっくりしたわ。それでもこっちの方が好きかもしれないです僕は。ああなるほどなるほど。俺も今の音楽が好きは好きなんですよね。と、まあ、両方好きなんですけど、うん、今本当にねぜひ、ライブ映像結構上がってるんで、うん、オフィシャルでちょっと見てもらいたいんですけど、うん、特に何あのねロープっていう曲があるんですけど、うん、もうそれはぜひ見てもらいたい本当に。なんか今見た感じなんかゆらゆら帝国の最後の方のみたいな。ゆらゆら帝国の最後の結構なんかもう、あ、そう、なんかそういうことそういうことだけど打ち込みも結構使われたりとか、なんかと今の多分リズムのペースもちょっとゆっくりになって、ああなるほどなるほど。なんかちょっと今聞いて思ったのは、うん、最後の方のゆらてみたいな。あ確かにそうかもしれない。バンドっぽさの強さよりも、うん、ロックの強さよりもなんかその曲のメロディーの方、うん、メロディーというのがこのテンポの方になんか肘置いてからなんか、うん、歌い方もなんかトーンを落としてる抑揚ない感じの歌みたいなのもなんかちょっと似てる似てるっていうか。なんか感じた傾向が、はい、うん、なんかあんのかな。なんかバンドもやっぱ初期衝動から始めるじゃない。で結構ロックチューンな曲多かったりするわけじゃん、うん、でみんなこの感じじゃずっとやれねえなとかあんのかな。あるんすかね。どうなんだろう。疲れるんすかね。やっぱ疲れるのかな。腕が一生懸命やるのが腕が、はい、嘘でしょ。腕がはないでしょ。体力的なことじゃないんじゃないの。わかんないけどそれやっぱ。でもこれお笑いでもあるじゃない、やっぱ、うん、コントでもさ昔のさ自分たちの、はい、ね設定コント今ちょっと若干やれないとこもあるし、うん、ちょっと恥ずかしさもありますし恥ずかしさもあるよね。やっぱりなんかあらが目立つというか、なんかそうありますよね。そんなかもしれないよね。それもバンドに置き換えてもあるんじゃない、うん、あるのかな。なんかやっぱこうリアリティ出そうとすれば、うん、そんなスピードで突っ込まんだろうとかが、うん、多分自分の中で分かってくるね。分かってくるね。ってなったらその間が生まれるから、うんうんうん、ちょっとスロースタートになっちゃうから、うんうん、ってなると、うんうん、昔やったらあんま気にしないじゃないですか、うん、まず受けたいから、うん、でそういうリアリティをどんどん出せばやっぱちょっと芝居っぽくなっていくんですよ。なってくるね。そういうのにちょっと近いかもしれないですね。考え方でいうと、うん、この状況こんな声はんねえよなとかやっぱ考えちゃう。それあるね、うん、でまたでもねまた戻るんだよね結局結局結局に戻っちゃうんだよ。なんかあえて言っておーこのコンビニできたんだ入ってみようウィーンってやってみたくなるみたいな。いや結局ね結局めっちゃわかる、うん、もう見てる人はなんか昔っぽいことやってると思われるけどこっちは今これやりたいみたいな。いやそれにちょっと近いかもしれない、ね、近いかもしれない。うん、でも今のこのねあのオーガの今の状態を好きって言ってくれてるのはバンド的には嬉しいんだろうね、きっとね。いやそうだと思います、ね、うん、だから途中から多分前に進むこと多分やめたんだと思う。あこれ言い方まあいろんな解釈あるけど
前に進むじゃなくて、あの、うん、本当に深く潜るようになったというか、うん、前に進むみたいな。ああ、いいね。いい表現ですね。いい表現。うん、なんかもう本当に俺ここ10年ぐらいワンママずっと行ってます。だから、うん、こっちのバージョンの方が好きなんで。うん、なんか確かに酒飲みながら見たいっていうのは分かります。今の曲やっ。分かった。伝わったでしょ。それは。あ、はい、あ、確かにそうね。うん、ああ飲みながらやりたい。うん、確かに。これは分かる。音楽を楽しむね。いやだってせっかく好きなんですから楽しみましょう。せっかく好きなんですから楽しみましょうよ。可愛いな。本当可愛く見えてきた。おお、まだ可愛いわ。はい。というわけで。なるほど。はい。うん。弱いワースホールでフラッグでした。はい。ありがとうございました。ありがとうございました。